神戸、以前俺も疲れてたぜ。戦国最強のフリーター、俺様のこった。そうさ、そうさ、俺こそ自由気ままな歌舞伎者、水野日向の神勝則だ。拍手。戦国最強本田忠勝の娘にして家康公の養女、真田家に嫁ぎ、関ヶ原の戦いでは夫不在の沼田城を守り通した。我こそ戦国最強の女武者、小松姫、参ります。鬼となり影となり、徳川の使い番たる五の旗印、掲げるところに服部党あり、清康公の恩義に応え、暗中飛躍の影奉仕、各言う我は大樹を助ける草の者、伊賀忍将服部半蔵正成。幼き頃の逃亡生活、救ってくれた殿への恩、もう逃げぬ、振り返らぬ、我が宿命は前進することと見つけたり、切って切って切りまくれ。この刀赤く染めるほどに、戦場の赤鬼と呼ばれ、身も心も鬼とか座れの名はいい直政。切られたい奴は前に出ろ。源氏車を身に背負い、旗印には無の一字、我が策は数多の武士を奮い立たせ、我が剣は羽柴の軍を退け、幼き頃より家康公に仕え、知勇兼備の将と歌われし、我が名は榊原康政。いざ押してまいる。四天王の新狩りは家康公の片腕と、三方ヶ原での陣太鼓、長篠での奇襲戦、あまたの戦を指揮する東三河の旗頭、我こそ徳川四天王酒井忠次剣山。いいぞ、くれと家康公、守り通称隊。Come on!
暑い中お集まりいただきまして誠にありがとうございまする。ありがとうございます。はい、我々グレート家康公青い武将隊と申しまする。400年の時を超え、この岡崎の地を盛り上げるべく蘇った次第にございまする。そしてただいまご覧いただきましたように、同日祝日は1日2回11時と2時にですね、演舞を行い、南のおもてなししておる次第にございまする。そして平日は、どの武将かが公園内におりまして、ごめんなさい平日もね、我々メンバー8名の中から3名から4名の武将が出陣いたしまして、平日でも、ね、はい、皆様をお出迎えしておもてなしいたしておりますので、ぜひぜひお越しくださりませ。そして、はい、園内だけでなくですな、公園外にも出陣しているのですが、はい、今日はですね、なんと14時よりトヨタカローラオロチョウ店さんにですね、私と榊原殿と井殿の3人で出陣してまいりますので、ね、ぜひぜひお越しくださいませ。はい、はい、2時から我々の、ね、演舞が、はい、演舞とおもてなしもございます。演舞とおもてなしもございます。オロチョウ、オロチョウと言いますと、オロチョウどちらの方に、北の方まあ、この指の先の方に皆さん向かってください。行きましょう。あちらの方、詳しくは我々のね、青い武将隊のホームページで、はい、ご参照ください。はい、ぜひよろしくお願いいたします。はい、それでは、はい、早速参りますか。となりますけれども、我々がなんだこの空気、早速となりますか。今日ね、どこかいらっしゃらないので、はい、そうです、なんですね。高井殿にじゃあ、はい、おし先ほどね、ちょっといつもはこんなんじゃないの。もっとしっかりして、では参りましょう。我々青い武将隊の新曲、新武士ソード、いざ出陣。
となりましたけれども、いかがだったかね、我々の新曲「新富士ソード」楽しんでいただけましたか？楽しんでいただけたら拍手を。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、では、このようにはね、我々だけではございませんが、皆様も一緒に歌って踊っていただく管理踊りのコーナーでございます。再び拍手。やった、ありがとう。堪忍踊りというのは、我らが殿徳川家康公のお言葉にございます我慢辛抱堪忍をテーマとした盆踊りのような簡単な踊りとなっております。皆様ね、手だけでも、参加いただけますので、ぜひ皆様ご一緒に踊りましょう、はい、ということで早速堪忍踊りスタート。皆様知っておる方はぜひ中の方に入ってくださりませ。どうぞどうぞ、皆様入りましょう。はい、それではみんなのもの、カッチョキだ！ほい！えい！えい！おー！えい！えい！おー！えい！えい！おー！ありがとうございます。ということで、我々の歌唱会の挨拶への、お時間でございます。
その後、お客様を含めた写真を撮りますのでよろしくお願いいたします。まあ、我々武将の準備ができるまでもう少しお待ちくださいませ。明日来る。ちょっと今曇ってますけども、先ほど人言ってた通り本日も多分だいぶ暑くなると思いますので、皆様熱中症日射病対策十分怠らないようご注意くださいませ。これで全員かな。ではまずお客様から見て右側の方から参りまする。汗が目に。よろしいですかな。はい、それでは正面。この後2時からも、こちらの広場で演舞を行いますのでよろしくお願いいたします。午後の演舞はですね、3人3人で全体での講座となっておりますのでお願いいたします。はい、それでは最後左手側に参りましょう。ちょうど右手側ですね、榊原がおりますところから、順々に順々にお並びくださりませ。あ、いつも裏で言ってますからね。ちょっと待ってください。ではここにね、ずっとベッドを作って、お並びくださいませ。